あ、みっけ。遅くなってごめんね。先生、俺使いがひどくてさ。待たせちゃって本当にごめん。それにしても、話があるって誘ってくれて本当に嬉しい。ここじゃあ、騒がしいし。歩こうか。うん。なんかさ、こうやって二人で帰るのも久しぶりだね。だいたいいつも兄さんが一緒だったしさ。どこ行こっか。うーん、そうだな。俺が決めてもいいかな。うん、じゃあ行こう。大丈夫？足元気をつけてね。危ないから。手、捕まってて。もうちょっとだから。はあ、やっぱりいい眺めだな。俺ね、ここ好きなんだ。でしょ？最高だと思う。めったに人も来ないし、一人になりたい時とかによく来てるんだ。誰にも言ったことないんだけどね。大好きなこの街が一望できて、大きな空が見えて、夕日が綺麗なんだ。ここに来るとさ、嫌なことも全部忘れられる気がしてね。あるよ。めちゃくちゃある。比べられるのも案外疲れるもんだよ。だからね、兄さんと好きな子被るのだけは、絶対に嫌だった。でも、血は争えないのかな。君から誘ってくれるってことは、答えが出たってことだよね。あ、待って。まだ言わないで。ちょっとだけ、俺の話を聞いてくれるかな。ありがとう。俺さ、遊んでるように見えるよね。確かに女の子と遊びに行くこともあるよ。でも、二人きりってことは一度もなくて。彼女もいたこと、実はないんだ。だから、ちゃんとデートしたのはこの前が初めて。君に楽しんでほしくて、どうしたらいいんだろうって、たくさん調べたりしてさ。意外？そうだよね。そんな風に見せてきたから。君と初めて話した時のこと覚えてる？親以外で、俺と兄さん見分けられたの初めてだった。意地悪で区別ついてないんじゃないなんて、兄さんの前で言ったことあるけど、そんなことないって分かってたから。あの時から、俺の中で君の存在がどんどん大きくなって、笑った顔とか、何事にも一生懸命だったりとかさ、いろんな君を見て、ますます興味を持って、気がついたら目で追ってた。それに気づいた時には、好きになってた。だから、兄さんには渡せない。君のことが好きだよ。俺に、君の笑顔を守らせてほしい。俺と、付き合ってください。え、いいの？本当に？
俺の彼女になってくれるの？ごめん。俺、振られると思ってたから。どうしよう。すごい嬉しい。ねえ、君の言葉で聞きたい。もう、本当に大好き。絶対幸せにする。真っ赤。かわいい。俺を選んでくれてありがとう。これからも、よろしくね。ねえ、今日が何の日か知ってる？パピコの日なんだって。だから、俺と、ニコイチ半分こしよう。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。